はい、こんにちは、スレドルドと申します。今回はオンライン飲み会をテーマにしたホラーゲームムーズというゲームをやっていきたいと思います。まあ、タイトル画面にこのウェブカメラがある通り、まあオンライン飲み会で友達と、通話をしながら飲みをしてるんだけど、その後ろ側に包丁を持った女性が映ったっていうところで、友達を救うために頑張るゲームらしいですね。やってみましょう。オンライン飲み会やったことございません。あ、やってるね。もう開いてるね。ふっ、小宮、お疲れさーん。歯ないのかな、歯欠けてんのかな。お疲れっす。小宮ってのはどっちなんだろう。プルタブを開けて吹き出た泡をまずは一口、すぐにコンビニで買った唐揚げを頬張った。オンライン飲み会ね。1週間の疲れを、ねぎらう飲み会を開催するのが俺と村田の習慣となっていた。主人公が小宮なんだな。歯ないんだね。歯ないというか歯が欠けてるんだね。で、村田ってのが友達と。で、この村田の命が危ないっぽいな。じゃあ、ありきたりな金曜日の夜21時、少しだけ変わってるのはこれが普通の飲み会でなくて、ウェブ会議システムを利用してオンライン上で行う最近話題のムーズ飲みというところだ。ムーズ飲み、ズームじゃなくてね。くぅ、仕事の終わりのビルはたまらんですな。いやー、全くですな。なんかお互い地味な敬語なんだね。あ、それかなんかちょっとふざけて言ってるのかな。この画面に映っている男は高校時代からの友人村田。俺たちは今年就職した新社会人だ。互いに新しい生活に慣れることで精一杯で疎遠になりかけていたが、ムーズ飲みが流行してからこうして再びよく話すようになったのだ。まあ、逆にこのコロナ禍で、まあ直接会わないけど、まあ、ズームで久々にどうみたいなのがあったりもあるんだな。本来電車を乗り継いで半日潰さないと会えない距離なのに、気軽に毎週飲み会ができるなんて便利な世の中だ。まあ、確かにこれって画面消せたりできないのかな。ないな、やり直すなに。お、こういうのがあると、あーいいですね。エビス結構あれですね、フル画面で見るんだね、友達の顔。小宮、お前いつもその唐揚げ食べてるよな。いや、今日初めて食べるけど、唐揚げちゃん新味、豚バラ味。味違うだけだろ。でもめっちゃ甘そう。今度それにしよう。唐揚げくんマジでうまいからね。気心の知れた友人との何気ない会話、新しい環境、人間関係、仕事にまだ慣れない中、こうして学生時代と変わらないものがあることがありがたかった。なんか直接会うよりさ、ウェブカメラとかで会う方が俺結構気まずくなっちゃうタイプなんだよ。電話とかだと別にディスコとかだいいんだけど、顔を映すとちょっとなんか気になっちゃうんだよな。できない俺、なんかウェブカメラって苦手だね。ちょっとトイレ行ってくる。おー、行ってろ。ここで映んのか。誰もいない画面を眺めていてもつまらない。手が自然とスマホに伸びる。みんな目離しちゃダメだよ。後ろ危ないよ。スマホの画面ロックを外すとニュース記事が表示されていた。動画や写真から住所特定、ストーカー犯罪被害の助長。なんか目に映ってる光とかでさ、場所特定とかあるらしいもんね。これはつい最近インストールしたニュースアプリ。暇な時にたまに見るようにしている。できる社会人っぽいかもと思って始めた習慣だけど、正直あまり面白くはない。この記事も特に興味を惹かれる要素のないありきたりの内容。インターネットの危険、 SNS で特定される恐れ、怖いね。何気なく開いた記事だけど、パソコンやスマホでネットを使い慣れてる俺にとっては今更言われるまででもないことばかりだな。他に何か興味深い記事がないかとトップページへリンクをタップする。うっ、ふとパソコンの画面に動きを感じて俺は顔上げた。そこにいるじゃん。一瞬通って気のせいパターンだと思ったら、画面に見慣れないものが映っていた。いや、人だ。これはなんかあれじゃない、料理を作ってくれてる彼女っていう可能性もあるよね。画質はあまり良くない。長い髪に隠れて顔ははっきりとわからないが、シルエットからして女性だ。もうでも結構美人そうにも見えるよな。手に持っているのは包丁？これはとんでもないものが映ってますね。その時、村田が戻ってくる足音がした。おお、入ったぞ、後ろに。後ろの和室かなんかに入ったぞ。
女性は隠れるように襖の奥へと入っていってしまった。なんかコナンのオープニングのさ、なんだっけ、あゆみちゃんだかみつしこだかすごく素早い時みたいなね、あのよく見るネットの画像みたいになったけど、直前に村田の机の上から何かを取ったように見えたが、スマホか。まもなく村田が戻ってきた。誰かいんのかってちょっと聞いてあげなきゃね。これはセーブ、うん、セーブは、セーブ、セーブが、セーブがないのか。セーブないかもしれんな。どういうことだ。エンディングとかはないのかな。分岐はないのかな。彼女できた。お、なんか音鳴ってる。彼女できた。そう聞くと村田はビールを少しむせそうになった。ああ、これで誤解というか、誤解なんだけど誤解じゃなくなっちゃうというかね。なんで知ってる。いつもどこがひょうひょうとしたところのある友人が動揺しているのを見て俺は急におかしくなった。包丁なんか持ってるから一瞬何事かと思ったけど、どうせ料理してる途中とかだったんだろう。まあそう思っちゃうよな。後ろの人誰とかのが良かったかな。照れなくていいから紹介しろよと言いかけた時、意外な一言が返ってきた。え、でも先週振られたんだ。え、なんかいきなりもう会えないとかなんとか言ってさ、これはストーカー女に何か言われたんじゃないか。じゃあお前今一人、それ昇進の人間に対する言い方か。まあ人に身を満喫してるよ。村田が何か愚痴っぽいことを喋り始めたが、ほとんど俺の耳には入ってこなかった。振られたならまだしも、振った相手の部屋に忍び込む女、意味がわからない。村田が彼女ができたことを照れて俺に嘘をついている。どっちもしっくりこない。これだね。後ろの人誰。はあ、冗談やめろよ。え、でも今いたじゃん女の人。誰もいない、俺一人だろうが。はあ。村田はあくまで白を切る。ドッキリのつもりか、それとも照れてんのか。まあでもね、村田がひょうきんなやつだったらね、そういったちょっと怖いドッキリ仕掛けてる可能性もあんのかな。髪の長いワンピースの美人さん、どういう関係だよ。そういう嫌がらせ俺嫌いなんだよ。やるなら他のやつにしてくれ。いや、誰が来てるのって聞いただけじゃん。なんで怒るんだよ。え、おい村田、お前危ないぞ。今日はもう終わりにしよう。村田は強引に通話を切ってしまった。村田よ、冗談だったとしても切るの早いわ。冗談通じないタイプだな。何怒ってんだよあいつ、ちょっと聞いてみただけなのに。イラついたのでもう一度ビールを煽る。それでも収まらないので酔いに任せて SNS に村田の愚痴を書いてあった。これ村田もう死んじゃったかも。投稿ボタンを押すとなんだかすっきりして、俺は横になって体を伸ばした。急に睡魔がやってきてまぶたが重くなっていく。何か忘れているような気がするけど、もうどうでもいいか。そのまま眠気に身を任せて目を閉じた。これはあれなのかな、忘れてることってあのストーカーがどうのこうのってことかな。俺は村田のことは忘れて普通の週末を過ごした。そして週明けの月曜日に連絡はあった。村田からではなく警察から。村田が殺害された事件の容疑者として。容疑者、容疑者ではないだろ。あ、なるほど、 SNS に悪口を書いたことが良くなかったのか。俺は警察に拘束されていた。いやでもさ、絶対に犯人にはならないでしょ。村田はあの日俺と話し終わった時刻から翌日の間に殺害されたそうだ。刃物で胸部を刺され、そのまま部屋で亡くなったらしい。でも話したっていう履歴が残ってるわけでしょ。で確か冒頭でなんか遠い駅とか言ってない、駅で何駅かとか言ってたよね。じゃあもう間に合わなくない、その死亡推定時刻がさ。話し終わった翌日から翌日の間の死亡推定時刻は長すぎるでしょ。そんな今のね鑑識だったらわかるよね。自分が容疑者ということよりも村田が死んだということが衝撃で、取り調べを受けていてもう上の空になりうまく答えられない。自分が見た部屋にいた女のことはもちろん警察に話した。しかし容疑者の身ではとても信じてもらえない。いや証拠も何も一個もないでしょ警察。バカな奴らだ、俺だけが真実を知ってるのに。あの後部屋で起こったことを俺は知っている。開け放たれた襖、壁を染める鮮血のしぶき、うずくまって
おののく村田なんて言うんだろうな。見下ろして嘲笑う女。違う、これはただの妄想なんだ。真実なんかじゃない。それなのにどうしてこんなにもリアルな光景が目に浮かぶのだろう。もしかすると本当に俺が、いやいやいや、なんかもうこれなんか自白させられる流れみたいになってるよ。頭おかしくなっちゃってんだよ。妄想の中の女の顔がいつしか俺自身の顔に塗り替わる。後ろで誰かが笑った気がした。うわー、エンドが後ろの照明。これでもセーブが、あーすごい、こういったチャプターみたいなのが、わ、よくできてんね。これはいいね。途中からできるんですね。じゃあ、うち妹いたんだっけ？取り合ってくれないからな。ちょっとジャブから打っていかなきゃいけないからね。お前妹いたんだっけ？あ、いるよ。てか忘れた？会ったことないっけ？忘れてなどいない。以前村田の実家に遊びに行った時に何度か見かけたし、挨拶程度だけど会話もしたのだ。そうそう、今日は遊びに来てるんだ。ちょっと呼んでくるよ。あ、遊びに来てんの？あ、そういうわけじゃないのか。そんな一言を期待していただけだ。最近実家は全然帰ってないから会ってないし、たまには妹とも連絡を取ってやらないとな。記憶に残る村田の妹はショートカットの活発な印象の子で、さっきの女とは雰囲気がまるで違う。久しぶりに見るから印象が変わっただけかもという可能性は村田の反応で消え去ってしまった。これかな。無言にならなきゃダメかな。包丁を持った不審者がまさに今友人の後ろに潜んでいる。そんな異常な状況、とても信じたくない。でもだって、じゃあ後ろの女は一体何なんだ。彼女でも家族でもないのに家主が知らないうちに家にいるって。いや、現実逃避はもうやめよう。早いとここの状況を変えなければ。ちょっとマジで白心な感じで村田に話しかける。マジで逃げろって。俺は絶対嘘ついてない、信じろ俺をって、みたいな感じで白心の感じでいけばどうだろう。あー、ネットニュースね。おい、聞いてんのか小宮。とにかくどうにかして村田をあの女から遠ざけるべきだ。村田を救わなきゃ俺が。ああちょっとぼーっとしてたわ、ごめん。あー疲れてんのかな。さっきお前がトイレ行ってる間も寝ててさ。声のボリュームを上げて俺はわざとらしくあくびをしてみせた。後ろの女には俺が女のことを目撃していないということにしなければならない。なるほどね。あからさまな誘導したら女がどういう行動に出るのか分かったもんじゃない。ひー、女は何も知らない村田の背後にいて、しかも包丁を持っている。ここは聞こえちゃうだろうな。その気になれば押し入れから飛び出して、そのままの勢いで村田の背中に刃を突き立てることくらいわけがないだろう。そっか、ちょっと早いけどお開きにする。やばいやばいやばい。いやいやいや、全然大丈夫、もう目覚めたから。主人公いいやつだな。ここでこの通話を切ってしまえるわけがない。もうちょっと話そうぜ。おおお、時間が経ちましたね。言葉か言動かどっちを選ぶ。話題リスト、アクションリスト、友人の命が危ない、それとも勘違い、こんな時あなたならどうする。それぞれのカテゴリーから何をするか選択をしてみよう。どうだろうな。これがアクションでこれが話題ってことか。あ、筆談いいんじゃないか。わざわざそんなことをしてくるってことはちょっとなんか状況がおかしいって村田も気づいてくれるかもしれないよね。これちょっとこれ見ろって言って、絶対口に出すなよみたいな。後ろやばい。いや、もうちょっともうちょっとなんか文章量増やしていいんじゃない。俺はノートに、手早く走り書いたものをカメラに映してみせた。え、何？なんかの遊び？え、小さくて見え、何？大きな文字だと女にも見えてしまう恐れがあるから少し小さめに書いたのだが、村田は大げさに顔を近づけて眉をしかめている。ちょっと後ろのドア開いてるな、確かに。襖が、後ろやばい？後ろやばいって何？後ろやばい。バイバイ、村田。次はいいやつに生まれ変われよ。まあ、どういう意味だよ。ああ！後ろになんかあんの？村田！村田、後ろ！別のエンディング行きましたね。ゲームオーバー。ありえる。日頃から空気読めないこの友人の反応は予想できる。
下手な伝え方じゃ逆に事態が悪化する。というか紙を見せてる時点で何かを伝えようとしてるのはバレてしまうのだ。というこの脳内リハーサルをやったわけですね、主人公は。筆談はあまりいい考えじゃない気がした。座って PC に向かっている状態で不自然でなくこっそり伝える手段、例えばメールとかだろうが、それはちょっと俺も思ったな。ひらめきワード、メール、アクションリストが更新されました。よくできてるこのゲーム、すごい楽しい。ストーリーを進めていくと、たまに色のついた単語が登場します。それは主人公が新しい行動を思いついたサインです。なるほど、これはアクションってことか。一回これもやってみたいよね。警察通報するか。いやいや、ちょっと大げさすぎるかも。もしかしたら俺の勘違いで関係のない人を巻き込んで大騒動になってしまうかもしれない。まあ警察呼べば結構いいことにはなると思うけど、まあまだ確信は得られてないんだもんな。でも何かあってからだと遅いし、でも今まで警察に通報などしたことないので、いざとなると基準がわからない。俺も通報自体はないかな。まあ働いてたところで万引きがあってその通報はしたことはあるけど、自分自身でやったことはないよね。握りしめたスマホに視線を落としたまま俺は停止してしまった。ゴミや？ああ、なんでもない。あまり黙ってるとあの女に不審がられる。やっぱり今はとりあえず村田の部屋を外に誘導する。もし俺の勘違いだったら会話しているうちにそれがわかるかもしれない。なるほど。あ、時間が、時間が経つのもちょっと気になんな。俺はとりあえず警察に通報するわ。これが本当のことってことが俺は分かってるからね。マジでやばいってことがね。本当に通報しないでいいのか。女はいつでも飛び出してこれる状況なのに、警察は通報してから現場に着くまで最短でも数分はかかるだろう。様子を見てからなんて悠長なことを言ってる場合ではないんじゃ。村田の住所なら把握できてる。引っ越した際に教えてもらっていたものがスマホのトーク履歴に残ってるはずだ。あとは110番をして110番をして今の状況と村田の住所を伝えれば警官が彼の部屋まで駆けつけてくれるだろう。お、行ったね。でも思い切りがつかず発信ボタンの上で指が止まってしまった。まあ、気軽に呼べないよね、110番っていうのは。119番とかもそうだよね。なんか病院って行くって結構ね。不意に村田が大きなあくびをした。なんか急に眠くなってきた。もう寝るわ。つい叫んでしまい村田が逆に驚く。え、何？あーいやー、この状況で通話を終了するのは多分まずい。しかしとっさに引き止める用事が思い浮かばない。いやー、なんとなくまだ飲みたいなーって。もう俺は今日はいいよ。そんなこと言うなよ。必死さが表情に出ないように気をつけながら俺は必死で引き止める。俺はもう寝たいの。一人で飲めばいいだろ。お前のためにやってんだぞ俺は。いつも見たくホラー映画とか見ながら。あ、ん？急に村田が何か思い出したように言葉を止めた。そういえばムーズ会議って言えば、ほう、なんかムーズの都市伝説が最近話題らしいな。引き止めてくれたな。俺は割と怪談話やホラー映画などが好きで日頃から公言していた。だから村田もたまにこうした話題を振ってくれるのだ。これは知りたいを押しとこう。へえ、どんなの？正直今は怪談話を聞くような気分ではない。もっと怖いからな今。でも特に俺から出す話題も特にないし、ひとまず村田の話題に乗ってみよう。なるほど、 URL 送ってくれたんだね。村田が都市伝説の載っているウェブページへのリンクを送ってくれたので見てみることにした。あたかもしれない都市伝説。あたかもしれない。ビデオ通話に出現した謎の女。めちゃくちゃタイムリーな内容が載ってるけど、どんな怪談話でも今目の前に起こっている状況よりは怖くないだろうが、今すごく動揺しているのでちょっとって書いてあるな。あ、すげえ。ビデオ通話に出現した謎の女。今すごく動揺しているのでちょっと文章変なところあったらすいません。私よく友達とスマホでビデオ通話してたんです。でその日も A ちゃんと話してて、
よそ見しててふっと画面見たら A ちゃんの後ろに女の人っぽい影が見えたんです。えって思ったら一瞬でいつの間にか消えちゃってて、同じ状況だよ。その時点ですっごく怖かったんですけど、私その時結構疲れてたんで見間違いの可能性もあるよなって思って、なんとか自分に納得させてました。で1週間ぐらい経って別の3人とオンライン飲み会やろうってなって、またビデオ通話したんです。30分ぐらい話してたら B ちゃんがいきなり叫んだんです。みんなすごいびっくりして、聞いたら私の後ろに髪の長い女の人がいたって言うんです。こっちに来たのか。じゃあどんどんなんかなんか伝わっていくというかね、女の人が移動していくみたいな。 C 君と D ちゃんは何にも見えなかったそうです。じゃあ次は B ちゃんの後ろに来るんじゃない。私ゾッとしました。これって絶対 A ちゃんの画面で見たあれじゃないかなって思って、すぐに次の日にお祓いしているお寺を調べていきました。行動力あるな。そこでお坊さんに見てもらったら、かすかに気配が残ってるけどもういないって言われたんです。数日経っても何も起こらないし、それでちょっと落ち着いていたんですけど、昨日聞いたんです。 B ちゃんが交通事故で亡くなったって。なるほど、映さなきゃいけないんじゃない、これ。多分 B ちゃんはその後あのオンライン通話をしなかったんだ。それで私思ったんです。 A ちゃんのところにいたものと私のところにいたものって同じもので、そいつが B ちゃんのところに行ったんじゃないかって、 B ちゃんはそいつに殺されたんじゃないかって、 C 君と D ちゃんはただの偶然だって言います。私もそう思おうとしてるんです。だってそうじゃないと B ちゃんが死んだのは私のせいってことになるじゃないですか。別にせいにはならんけどな。面白い話だね。すべてを読み終わる頃には俺は汗びっしょりになっていた。ということは俺が危ない可能性もあるもんね、小宮が。おい小宮どうした。はあ。おい俺の後ろにも何か見えてるとか。村田は笑っていたが俺の顔はこわばった。どう答えればいいのかわからなくなって俺は黙り続けていた。これ今言ったとしたらさらに村田には冗談にしか通じなくなってるよね、きっと。村田も俺の様子がおかしいのに気がついて静かになった。そうしてしばらく沈黙が続いた後、俺ももう疲れたしもう寝るか。そう言って村田は通話を切ったのだった。お、こっちが死ぬパターンかもこれ。通話が切れてからも俺は考え続けていた。本当に幽霊だったら警察なんて呼んでも無意味だし、それに俺はどうなるんだ、あの女が俺のところにも。思考がぐるぐる同じところで回り始めて俺は何もできなくなって週末を無意に過ごした。一名来る月曜日にっていいのかな、村田の訃報を聞いた。ねえ呪いのビデオ通話って知ってる。ビデオ通話中背後に、通話相手にしか見えない髪の長い女の幽霊が現れるんだって。幽霊エンディングになったな。まあもともと幽霊なのかな、それともストーカー、どっちなんだろう。何それ貞子かよ。それでそいつが見えてしまったら自分のところにもそいつが現れるの、感染するの。うん、でも自分には見えないんでしょ。そうだけど取り憑かれたら10日以内に誰か他の人とビデオ通話しないと呪い殺されてしまう。やっぱそうなんだ。じゃあとりあえず主人公は嫌いなやつになんかビデオ通話を取り付けなきゃね、なんとかその約束を。呪いし本当だって、友達のお兄ちゃんが半年前それで亡くなったって。浴室に長い髪がたくさん落ちてて明らかに異常だったって。その人とビデオ通話した友達もその後すぐおかしくなっちゃってまだ入院してるの。これは主人公かもしれんな。妹がいるらしいからね。新都市伝説おもろーい。あれここなんか映ってなかったのに、なんか映ってる。怖いな。あ、ひらめきワードは自主以降のプレイにも引き継がれます。これ結構超大作の可能性あるな。エンディングリストはまだ見れないんだな。とりあえずこっから下はここでいいのかな。でまだやってみれることは結構あるんだよな。警察はもういいかな。メールやってみようかな。パソコンでのメールのやり取りなら後ろの女に気づかれる可能性は低いはずだ。
メールっていうかチャットかな。お前の部屋に変な女が入り込んでる。押し入れの中に。危ないからとにかく一旦外に出ろ。あ、いいね。そう手早く打ち込んで送信ボタンを押した。あ、そういやメール送ってたんだけども見た？え、見てないな。いつ？夕方くらいに。今送ったというと女に怪しまれるかもしれない。ちょっと待って。頼むから読み上げたりしないでくれよ。読み上げるなって書いとけよメールに。緊張しながら村田の反応待つ。ないよ。へっ、送ったの今日だよね。見当たらないな。迷惑メールフォルダとかに入ってたり。うん、見たけどなかった。送信失敗したのか。でも送ってるよな。宛先友人なんだ。友人すげえ名前にしてんな、アドレス。そう思って送信メールを確認する。しかし送信自体は正常に完了してるようだ。ん？サーバーエラー的なやつだろうか。何送ったの？いやー、めっちゃ見てんじゃん。目があった。目は確かに画面越しに俺を見つめている。おい小宮、何送ったのって。何をやろうとしてるのか見抜かれているような、その目に目を奪われる。おいって、マイク調子悪い？聞こえる？視線を外さなければ。俺はあの女には気づいていない。気づいていないふりを続けなければ。そう思うのに目が動かない。目をそらした瞬間に恐ろしいことが起こるような本能的な恐怖で必死に抗う。ほら早く目をそらせ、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 そらせ。もしもーし。ああ、大丈夫だ。聞こえるようになった。しかし、今時わざわざメールって何送ったん？あ、大した内容じゃないんだ。また後で送るよ。え、なんだよ、気になんな。大丈夫。まだ何も決定的なことは起こっていない。俺はあの女に気づいていない。たまたま押し入れの方をちらっと見ただけ。なんでメールが消えたんだろう。霊的な何かか？霊、幽霊なのかな？ストーカーじゃなくて。あの目は俺の考えも全て分かっていて、もてあそんでるんじゃないのか。俺が何をしても無駄で、これから起こることはもう確定してしまっているのではないか。浮かんだ絶望的な考えを素早く抑え込んだ。だってここで騒ぎ立ててあの女を刺激することがベストだとは思わ、ベストとも思わえない。だから気づかないふりを続けよう。押し入れの隙間はもう見えない、もう見ない。そしてより良い行動を考えて選んでいくしかない。なるほど。お、閉じた。時間が経ちましたね。メール送りまくるか。今回はこのプランでいきましょう。それにしてもさっきのメールはなんで届かなかったんだろう。変だよな。もう一度送ってみる。同じ内容で、もう一度送信ボタンを押す。いいね。送信しました。届いたか。ちょっと待って。更新ボタン押したけどやっぱ来てないね。他のメールはいろいろ届いてるんだけど、これメールアドレスを間違ってんじゃないの。俺のだけ来てない。うん。何が起こってる。普段なら大して気にも留めないが、状況が状況だけに少し不気味なものも感じる。さらにもう一度同じ内容でメール送ったが、やはり届かなかった。ああ。不意に村田が大きな首をした。ああ帰っちゃう。都市伝説、そんな大事なの？何か知らんけど。でもまだ同じルートではないのかな。大事なことなら今聞くけど、それが言えないからメールなんだ。それすら伝えられずに俺は黙り込んだ。通信とかサーバーの障害なら今はどうしようもないし、また明日試せばいいじゃん。また明日。明日何事もなかったかのように村田がのんきな声で電話をよこす、そんなシーンがリアルに想像できて、なんだか急に大丈夫なような気がしてしまった。だって生きてきて20数年、今まで数えきれないほど寝て起きてを繰り返してきたけど、どんなに不安で眠れない夜もいつだって平穏無事に次の日はやってきた。まあね、実際人が思ってる不安のほとんどはただの取り越し苦労で終わるものだ。じゃあまた、そういうことでおやすみ。明日起きたらまたメール見とくよ。わあ、通話が終了した。また明日。明日？そんな明日が本当に来るのだろうか。いやー面白いなこのゲーム。いやー死んじゃった。村田が死んだ。あの日の翌日朝すぐに村田に電話かけたが連絡がつかなかった。
心配になって夕方ついに警察に連絡した。そしてその晩、村田の死体が部屋で発見された。刃物で胸部を刺され、そのまま部屋で亡くなったらしい。時刻としてはあの日、通話を終えた後すぐ。村田に明日は来なかった。あれから2週間後、俺は村田の部屋にいた。ほう。村田の家族は突然のことでショックで立ち直れないらしい。家族とも面識のある俺がダリで部屋の片付けに来た。そんな感じだ、多分。多分というのは、ぼーっとしていてあまり覚えていないからだ。自分から進んで引き受けたような形だったかもしれない。あいつの死に責任を感じていたから。警察はとっくに調査を終えてしまったらしく、誰もいなかった。特に規制もなく、入室し、村田の遺品を段ボール箱に詰める。あいつの部屋にしては綺麗にしてるなと思ったが、人が死んだから綺麗に清掃されたのだと気づき、何とも言えない気持ちになった。立ったりしゃがんだり、黙々と作業していると、不意に立ちくらんで、PC デスクに手をついてマウスを落としてしまった。え？その衝撃で静かだった室内に PC の稼働音が鳴り始め、 PC はスリープ状態だったらしい。え、メールブラウザー。ディスプレイにはムーズのホーム画面とメールブラウザーが映っていた。直感的に村田が亡くなった時のままだと分かった。そういえばあの時のメールは届いたのだろうか。起動してすぐに受信ボタンには最新のメールが届いて、2週間前のメールは埋もれてしまっていたようだ。検索窓に俺のメールアドレスを入力する。こうすると過去にやり取りしたメールを楽に引っ張り出せるのだ。今さら見ても虚しさが募るだけと分かっていながら、手が勝手に動く。あれ、検索結果を見て違和感が2つあった。届いてたんだ。1つは俺が送ったメールは全て届いていたこと。同じ内容で違う送信時刻のものが3件、検索結果に並んでいる。お、ちゃんと送った3つだね。そしてもう一つ、検索結果の一番上に見覚えのないメールが1件。それは村田から俺宛に送られたメールだった。え？慌てて俺は自分のスマホでもメールを確認すると、確かに届いていた。これ村田じゃないんじゃない？迷惑メールに入っていて全く気づかなかった。忘れろ。メールの内容はその一言だけ。日時はちょうどあの日ビデオ通話をしていた時間帯だった。村田がメールを送ったなんて、まるでそんな素振りはなかった。だけど、こっそり送ろうと思えば送れる状態ではある。キーボードに何か打ち込んでても、特に気にも留めなかったろう。何か作業しながら通話するなんて、俺たちの間ではよくあることだったから。村田も俺に何か伝えようとしていた。村田が忘れろってどういうこと？忘れろ？一体何を？妙な衝動に駆られ、俺は村田のメールホルダーをいろいろと調べてみた。だが、結局大した情報は得られなかった。俺が送ったあの警告メール3通が全てゴミ箱に入っていたことくらいだった。届いてたけど村田は知らないふりをしてたみたいなことかな。忘れろ。一体何を？決まってる。あの日の出来事のことだ。俺は忘れたかった。村田はもう帰ってこない。いくら考えても俺の失敗が取り消されるわけじゃない。メールの言葉の通りに忘れてしまおうと思う。おー、ちょっと謎が残りましたね。エンド7遺品。おもろ。あ、デッドエンド。あ、なんかすごい。あ、なるほど、デッドエンド集なのかこれ。どうやって戻んだこれ。ここ押すのか。あー、なるほど、エンディングとデッドエンドは別なんだな。あ、とりあえずここからやるしかないかな。アクションはもう全部やっちゃったから、こっちかな。当たり障りにない話をしながらひらめいていくしかないかもな。ところでどう最近？あー、まあぼちぼちかな。小宮は？あー、俺はちょっとあれがあれな感じかな。そっか。あれがあれ。うん。当たり障りなさすぎて話が終わってしまった。誘導するならせめてもうちょっと話を膨らまさないとダメだろ。話題、新社会人らしく仕事の話とか、それか村田の引っ越し先の感想とかかな。よさげだね。ひらめきワード、引っ越し先。10時半ね。これかな。仕事の調子どう？
まあいや、あんま良くないかな。この仕事のことで何かその揉めてたりして、それでなんか犯人がね、あの女が誰か分かったりするとかもあるかも。え、どうしたん？いやー、ちょっとここ最近集中できなくてミスが多いかも。何が集中できないんですか？なんでさ。まあいろいろあって、新人なのにぼーっとしてると目つけられるかもよ。うん、頭切り替えないとな、仕事とプライベート。何かあったんなら話聞くぞ。彼女に振られたってことかな。うん、うんとは言いつつ話さないパターンだろ。帰ってきた村田の声が思っていたより暗かったからそう思った。そういえばさっき彼女に振られたとか言ってたっけ。それが関係してるのかもしれないけど。なるほど。そろそろ眠くなっちゃうな、村田が。彼女の話してみるか。で、彼女ってどんな子？さっき言っていた彼女の話を聞いてみることにした。村田を部屋から脱出させることにつながるかはわからないが、純粋にそういうゴシップ的な話題に飢えていたので興味があった。売られたって言っただろ。またか。またとか言うな。高校時代から何度か村田の恋愛話は聞いたことがあるし、彼女を紹介されたこともあった。腹立たしいことに村田はまあまあモテるのだ。なんか端正だもんね。ただ不思議なことにいつも長続きしない。ことごとく半年も経たないうちに振られてしまうのだ。全部振られちゃうのか。じゃあこいつに問題ありだろうな。だから俺はいつも面白がって村田が振られるたびにからかっていた。村田はそのことを内心気にしていたらしい。ここ数年は彼女なんていらないと言い続けて浮いた話もなかったのだが、しばらくのブランクを開けても呪いは健在のようだ。いつから付き合ってたの？先月末から。思わず壁のカレンダーに目をやって確認してしまう。あれ2週間前。ちょっと普通じゃ考えられないスピード失恋だな。ストーカーじゃないのかな。ストーカーがね、彼女に釘刺したみたいな。俺は普通に語れるようなミムじゃないんですけどね。で、もう振られたって何やらかしたん？何もしてないよ。ああ、それは何かした人が言うセリフですね。ついちゃちゃを入れるが、村田は至って真面目な表情だ。やらかすも何もそんな時間もなかったんだけど。村田は渋い顔で慣れ初めを少しだけ話してくれた。うん、彼女との接点は簡単に言うと大学の先輩の知り合い。先輩とその友達数人でビデオ通話をしていて、そのグループで知り合った。ビデオ通話で彼女ができ、ビデオ通話で命を失うのかこいつは。その後偶然にも会う機会があり、すぐに一目惚れして交際を申し込んだとのこと。行動力あるね。交際の OK をもらってすぐ次の休みに2人で遊びに行った。映画を見たり喫茶店に行ったり、よくありそうな初デート。2人で楽しい時間を過ごして別れ際に次にまた会う約束をしていたのに、それでもう振られたのか。翌日電話でしばらく距離を置きたいと伝えられた。それが先週のこと。まああれなんじゃないの、そのデート中にさ、やたらなんかね、街のね怪しい部分、怪しい街の奥とか繁華街とか連れ込もうとしてたんじゃないのね。えちょっと裏の部分というかね、すぐにそういうことをしようとしたんじゃないか。引き算すると付き合った期間はたったの1週間。ちょっとこいつのオスの部分が出過ぎてたかもしれんな。交際したとは言えないのではという言葉はさすがに飲み込んだ。一回遊びに行っただけだもんな。てか会ったの一回だけだもんね。2回しか会ってないんだもんね。試しに付き合ってみたけどダメだったわっていう軽いノリの女の子なのかな。まあどうでもいいか。人によってはそういうこともあるのだろう。そういえばさ、先週は飲み会できなかったけど、まさかそのせい？珍しく村田の方から用があるからと断られていたのだった。一人でメソメソ落ち込んでいたのだろうか。それどころじゃない状況なのだが、少しおかしくて笑ってしまった。そういう時こそのビデオ会議だろう。言ってくれれば相談にも乗ったのにさ。面白がっていじられるくらいしか想像できなかったからな。ごめんごめん。まあまだ完全に別れたわけじゃないんだろ。頑張れよ。ああ。まあそれで集中できなかったっていうことが。でもなんかいろいろ背景が分かってきたな。あ、眠くなってきたパターンだ。まだダメだよ。まだダメ。まだダメ。まだダメだよ。お前の命を救いたいんだ俺は。
その話になるのか。興味ないにしてみる？寝ちゃいそうだけどな。それなら知ってるよ。ビデオ通話してたら不気味な女が背後に映るってやつだろ。それ知ってたんだとしたら今のこの状況怖いだろ。余計なんだ、もうしてたか。そういえばどこで聞いたんだっけ。画面に映った女は目撃した人のところに訪れて服をもたらす伝染する怪異の話。あれ、それってなんだか今の状況にすごく似ている気がするんだけど。気づくの遅えな。じゃあまあそういうことところで、そういうことで俺が気を取られているうちにさらっと通話を切ろうとする。いやーちょっと待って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 、だからもう酒いらんし。じゃあそうだ、デザートとかアイスでも食べような。アイス、もともと酒より食べ物が好きなやつだ。少し反応を見せるが。お、食べ物食べたいけどもう無理。やめ、ちょ待て、おやすみ。あらー、バッと待ったなしやな。うん、これは同じエンディングかな。まあでもワード手に入れたから、そのワードを使うことによってもうちょっとなんか早い段階で話を展開していけるかもしれない。これやり直し前提に作られてるのがすごい面白いね。じゃ引っ越し先の話いくか。まだやってないもんね。引っ越し先どう。そうだね、結構快適だよ。村田は就職のため隣の県の Y 市に引っ越した。引っ越してすぐに一度遊びに行った。結構都会でちょっと羨ましく思った記憶がある。駅近いし会社まで電車一本だからなかなか便利だよ。駐車場付きだから趣味も続けられるしな。お、新しいワードゲット。はい、スーパーも歩いてすぐだしコンビニもいっぱいあるし治安も、あ、いや、そう言って少し顔を曇らせた。治安悪いの？なんかあったの？会社で俺の隣の席の女性の先輩がいるんだけど、その人んちがさ、つい先週強盗にあったって噂を思い出したもんだから。そりゃ物騒だな。その先輩大丈夫ですか？俺もすぐ近くに住んでるから他人事じゃないかもなって。結局何も取られはしなかったらしいんだけど、相手がナイフを持って脅されて結構怖い目にあったらしくて。強盗の可能性もまだあるか。あんまり人と喋れなくなっちゃったんだよな。誰にでも気さくだったのに。ナイフ、その犯人ってさ、女？え、あ、まずい、余計なことを聞いてしまった。背後の女に聞かれたら俺が女の存在を気づいてることに気づかれてしまう。それは聞いてないな。てか強盗ってだけで俺は男って思い込んでたな。まあそうだよな、普通は。今声が震えていないだろうか。でも自然に話をそらさないと。あ、つうかさ、その先輩が喋らないならその話誰から聞いたの？同期の人とか他の先輩とか。喋ってるじゃん。喋ってる。そういえば女性社員とは普通に喋ってる気がする。単にお前が避けられてるだけだったりして。いやいや違うよ、自首しよう。俺じゃなくて多分男が怖いんだって。じゃあ強盗は男かな。同級生、はい、普段おとなしくてとてもそんなことするような人には。お前結構余裕あんな、主人公小宮よ。何の話だっけ。とりあえず治安はあまり良くないのかもな、この辺。その先輩は近々引っ越すみたい、ちょっと離れた町に。俺なんか利便性がいい方を優先しちゃうからあんまり今まで、治安とか意識したことはなかったけど、女性の一人暮らしはやっぱ怖いのかもね。そんな怖い経験したらそうなるよね。男でも女でも関係ないよ。ん？あ、いや、気をつけるに越したことはないってこと。うん、まあそうだな。まあうちは取られるものもないし大丈夫だよ。はは。命が取られるぞお前。能天気に笑う村田に俺はうまく笑い返せなかった。もしかすると先ほどの話の強盗と背後の女は同一人物なのだろうか。何か盗まれる程度で済むならばそれでいいのだが。そうね。さあ話が展開したけど、これはもう話せないってことかな。趣味の話、新しく出たやつね。そりゃ最近どう、趣味の方は。趣味ってどの？バイクだよ。ああ、もう全然乗れてない。通勤もバイク禁止だし、休日も疲れてるから外出するより家でゆっくりしてたいなって。これだ、
じゃあさ、今から乗ろうぜ。俺も原付で付き合うし。いや、酒飲んでるだろ。酒飲んでる。はぁ？季節も天気もちょうどいいし、最高のツーリング日和だな。小宮、今はもう夜だし、真夏だし、予報は雨、しかもビール飲んだ後。そうだ、これは飲み会なのだった。素で忘れてた。ま、来月末ぐらいにはちょっと時間できるし、そのぐらいにツーリングする計画立てようかな。今だよ今、来月じゃ遅いんだよ。そう、話題を変えてみるか。時間経っちゃったな。食べ物の話かな。食欲に訴えてみる作戦はどうだろうか。じゃん、ホワイトモンブラン。俺は冷凍庫からアイスを取り出して見せつけてやった。食後といえばアイスだよね。酒飲む人ってなんかあんま甘いものね、合わないんじゃないの。ホワイトモンブランは地域限定の人気アイス。ミルクアイスをベースにチョコがコーティング、さらに山に雪が降ったようにアイス上部からホワイトチョコレートとクランチがかけてあるのが特徴である。俺も村田も学生時代によく食べていた思い出の味なのだ。あーいいなー、最近全然食ってないんだよな。よし、食いついたな。それはもったいない。最近リニューアルされて昔よりさらに美味しくなってんだぜ。嘘である、ホワイトモンブランは昔から味が変わらないのがいいところなのだ。あ、買いに行けっていう感じで誘導するのか。マジか、すげえ食いたくなってきたな。あー美味しい、パリパリ、ザクザク、クリーミー。言葉で美味しさを表現しつつ、実際にアイスをかじりついてその食感を見せつけてやる。でも今雨降ってんでしょ。雨降ってる中こんな夜11時にコンビニに行こうって普通は思わないよな。よし、あと一押し。でもこの辺売ってないんだよな。引っ越してきてすぐ探したんだけど、どこ行っても置いてないの。今度帰省した時は忘れないように食べないとな。バカ、諦めんじゃねえよそこで。あー、なんかこの間全国のローソンで販売開始とかニュースで見た。嘘ついてでも生かすんだ。俺もローソンで買ったし、行ってみたらあると思うぜ。え、マジ？頼む、買いに行ってくれ。おお、ローソン近いし、ちょっと買いに行ってくるわ。おー、行ってらー。よっしゃ、これで村田一旦部屋の外に出ることになるだろう。当面の危機は回避できるはずだ。ん？まだ完全に解決したわけではないけど、とりあえず少しだけホッとする。え？あれ？どうかした？あ、スマホを持ってったのか、あいつ。なんか画面のとこから何か持ってったって言ってたよね。スマホがない。さっきまで机の上にあったのに。ポケットに入ってない？あ、ないな。メールしてたよね。あれパソコンのメールなのかな。コミヤ、ちょっと俺に電話かけてくれる？かけてみようかな。かけてみてみようかな。しょうがないな。あ、聞こえる。よかったな、家の中にあって。あ、どこから鳴ってる？キョロキョロしていた村田が後ろを振り向いて襖に手をかけた。俺はこうなるって分かってて、バッドエンドを回収しようと思ってやってしまっている。村田すまんな。ゲーム実況者の佐賀なんだ。バッドエンドを見たいんだ。とっさに俺は叫んだが、声にはならなかった。なんでこんなところに。代わりに村田の声だけが響いた。刺されたか。あー、マジか、バッドエンドですね。ま、わあ、画面の真ん中に細長く黒い影が佇んでいた。影はあの女だった。片手は赤く染まっている。もう片手には村田の携帯電話を握りしめていた。顔は長い髪に隠れて見えないけれど、きっと見下ろしてる先には友人が倒れている。頭の中が真っ白になる。震える手で119の番号を入力した。それから10分間、救急隊員が村田の部屋にたどり着くまで画面を見守り、村田に叫びかけ続けた。女はいつの間にか部屋からいなくなっていた。あの女は結局何だったのだろう。村田は一命を取り留めたが、おー、よかったよかった。あれからよく眠れていないようで、目の下にクマがあって、会うたびに顔色が悪い。俺も自分一人の時にふと気になって後ろを振り返ってしまう癖がついてしまった。怖くなった。 PTSD になったんだな。目撃、おー、いやでも救うことできたじゃない。バッドエンド増えていくけど、7分の4。
お、救うことできたじゃないですか。うん、はい、ということで、ご視聴ありがとうございました、まだまだちょっとクリアできてないので引き続き次回、クリアを目指してやってみたいと思います。これフリーゲームなんだけどクソほどクオリティ高くて超面白いね。しかもこうなんかエンディングを探っていく中、そのグッドエンドへの道が開けていくのがすごい俺好みですね。はい、次回こそ村田の命を救ってみせたいと思います。次回に続きます。